メインストーリー6章はキング、に対するみんなの反応。メインストーリー6章はキング。これマジなん？ま？マジやんけ。調べたらマジで草。タキオンとドーベルのソロは何なんだ？単にソロ曲がないやつだろ。ジャケットかは。雑草やっと収録か。5章メインの曲も入っとるやん。ソロ増えるのか。キングソロ曲まだなかったのか。キングのソロ曲って演歌のイメージ。キングコールさせられそう。でもキングって割と可能性の塊だと思う。このどこでも走れるマンモー一着衣装を残してるからな。キング別衣装着たら能力関わらず絶対引くわ。キングのキャラスト見てるが可愛すぎか？プルプル子犬みたいに震えてるのほんと可愛い。キングはギャップ萌えの化身。6章がもしキングだとしてその次誰だろ、オペ？オペの話は史実だと包囲網からの脱出も含めてドラマチックだけど、馬娘で包囲網の話やるわけにはいかないだろうな。怒涛も史実の流れ的には面白いからそっちになりそう。確かに怒涛目線も気になる。あとはトプロ目線も見てみたいかな。ちょっと長くなるけど。怒涛目線だと優秀劇場がおすすめ。脳内で馬娘に変換しながら読むと非常に楽しい。アプリだとキャラによっちゃ割とシビアなストーリーもあるし、オペの育成で他の子たちからのマークがきつくなってきてる話や、キャラソンで包囲網の件をネタにしてるから大丈夫だと思うけどね。包囲網の話はキャラストだと結構しっかり書かれてたよ。予想するなら、6章、キング？ 7 章、怒涛？ 8 章、タキオン？または実装されたらボリクリあたり？途中で一旦オグリあたりの過去に戻るかシリウスじゃないチームへ行きそうな可能性も考えられるがどうなるのか楽しみ。最初許可を取ってなかったという。アニメのためにキングの許可取ったのは大英団だと思う。許可取るようにした人は今はシンデレラグレイの企画担当だからな。シングレの企画いろいろやっててすげえと思うよ。許可といえば一等一等許可もらうんだろうか？それとも一括なんだろうか？確かに気になる。目白はなんか一括な感じもするけど。許可は初っ端の段階で撮ってる。ただデザインがなかったし初期で登場予定もなかっただけ。伊藤 P が98世代の話作るならキングいるって主張して許可取得済み場名リスト確認したら、キング入ってたから再現にデザイン作ってって言って登場が決定した、というのが正しい流れ。かっこいい系、綺麗系、面白い系。どれで来るか楽しみやで。また株を上げてしまうのか。いいぞもっとやれ。シリウスに期待の短距離枠が。ストーリーにするなら高松の宮記念で締めるのが綺麗だからいいんじゃないの。キングの育成よろしく、誰が読んだか黄金時代。からメインストーリー始まって、最後に高松の宮記念買ってライブして、最後は、誰が読んだか黄金時代、その頂点が、今日決まるって有馬の近場堂で締めてくれたら何も言うことない。アグネスタキオンのソロ曲あるな。メイン5章のついでに撮ったんかね。やったぜ。アプリで大躍進したよなー、タキオン。実馬はロマン系だし、実験のすべては馬娘の可能性と自分の足の問題に向き合うためだし、いいキャラの塩梅で素晴らしいしていれやだから誰でもアグネスタキオンという馬娘を知れたしな。ただ、運営もここまで人気を獲得するのは嬉しい誤算だったかも。何にせよキャラソン楽しみだわー。キングはアニメ一期で急遽追加されたからキャラソンなかったんだっけ。さすがにこれだけじゃメインストーリーの主役とは断言できない。この並びだとタキオンかもしれないし、まあ98、99世代両方を飛ばすことはないやろうけど、キング主役見たくないかと言われるとすごく見たいのは確か。さすがにドーベル、はないか。結果96年飛ばしたのはなんかあるんだろうか。考えられるとしたらこの年のメインの子がコバでしかも史実だとナリブを倒してしまったというのもあるかも。マヤノはマヤノでスランプだろうしな。ジャンポケ、タキオンメインストーリーのためには避けて通れないのが俺。正直タキオン以降は社外解禁にならんときつい部分もあると思うわ。モブだらけになっちゃうし。歌が先に公開はないと思うけど。マック、ライスは既存のキャラソンだったしそこはあまり重要じゃない。そういえばキングのこの化け物適性は史実そのまんまなのか。人権とは言わずとももう少し使いやすい固有が欲しいね。どんなタイプの歌でも歌えるすごい人だから楽しみ。まずいな、キングの可愛さがバレてしまう。
とっくにバレてる定期。ワンチャンかっこよさが強くてバレてない可能性。キングの曲はどんな曲調になるのかな。優雅な曲調と思いきや蓋を開けてみれば熱い曲調の可能性ある。何やらしても大体似合うから何が来てもおかしくない。中の人的にも対応してくる人だし。キングはウマネストの衣装も良かったなぁ。あれ実装してくれるならウマネスト2やりたい。キングほんと可愛い顔してんな。黄金世代で一番力入れてるまであると思うぞ。6章はアニバに来るだろうか。ハニバの時はメイン更新なかったけど、5章が12月だったからもうちょいかかりそうな気もする。メインストーリーは前回の鈴鹿でシリウス編は一旦終わりな感じもする。1年ごとに違うチームもあるんじゃないかと。つまりこれからはチームキング編なのね。おっほっほっほ。サザエさん時空だし変える必要もないような。けど変えるとしたらシリウストレーナーがプレイヤーネームだから新しいネームドキャラ作るのかしら。固有と覚醒スキルは合ってないようなものだが、差し先行で全距離走れる。ダート適正ないけど実質プレイヤーにとってのハッピーミークみたいな存在。悪く言えば常に誰かの介護官だから早く別衣装が欲しい。キングのソロ曲楽しみ。脳がとろける系の甘々系がいいなぁ。キャップ的な意味でソロ曲なかった子たちにもらえるのは喜ばしい。欲を言うならトリオで歌う馬ぴょいも欲しかったが、去年からずっと情報出てたけどな。6章の主人公はスペちゃんかキングかエルかグラスかセイちゃんの予想で一点買いするわ。何気にウィニングザソウルフルがあるのよな。帝王ソロだけしかなかったから楽しみや。キングが来るのであればこちらも引かねばブサ法というもの。作家陣が松井陽平とか田中秀和とか改め旬とか井の拓とかやべえメンツでワクワクすっぞ。豪華よな今回。馬はもともと良い曲ばかりだけど、推しのソロ曲勝手に書いてきたやべえお方ですやん。福来たるのキャラソン良かったから楽しみですわ。キングは今年中に新衣装ありそう。というかなんなら次のバレンタインで来るんじゃない。フェブラリーステークス走ってるしファルコと一緒にフリフリで可愛いの着てほしい。キングは史実の高松の宮記念通りに追い込み場にしてほしいわ。高松の宮記念や最後の有馬はそんな感じだけど、他は別にそこまで追い込みって気もしないからなんともなぁ。キングをメインにする気があるのなら、同期のスペちゃんをチームに加入させないのでは？単にソロ曲出しますよってだけだと思うなぁ。でもあの世代他にセイウンスカイやグラス、エルもいるからどうにかなると思う。ひょっこりエアジハードが出てくる可能性もゼロではなさそう？ご障害用に最終回感あったのとちょうどサービス2年目に入った頃で良い区切りでもあるし、シリウスと別のチームで展開するってことにならないかなってちょっと期待してる。98世代の誰かをメインに据えれば前回主人公サイドだったシリウスのスーパールーキースペちゃんが仇役で熱い展開じゃん。マジで6章キング来てほしい。最後の最後に栄冠をつかむキングをメインストーリーで見たい。早くブルボンのキャラソンをお願いします。カノープスやブルボンのソロも追加されるんだろうね。カレンちゃんとかも楽しみ。てかスターティングゲートシリーズ確認して気づいたけど、そこで歌ってるキャラの育成実装優先されてる気がする。残ってるのは雪の美人とエアシャカールだけ。近いうちに来るか。キング最推しだから6章ともどもすごく期待してる。今が一番ドキドキやなぁ。スペちゃんはアニメでしっかりやったからストーリーの起伏的に本命グラス、対抗キング、やや苦しいかセイちゃんくらいに見てたら5章でスペちゃんがシリウス入りでもう読めない。頼むぞサイゲ、同時に別衣装もバッチコイ、死ぬまで回すからな。キングに死んでいい許可もらったのか？もらってないなら死んではダメだぞ。大丈夫だ、たとえ天井に頭をぶつけて死んでもキング登場で生きていれる。サイレンス鈴鹿の活躍から時を戻してダートでは、進行ウィンディは至福の時を過ごす。ウィンディちゃんの名前もあるから近いうち来そう？違うチームに入ったキングをスペちゃん、チームシリウスの視点から見るという変則的な主役扱いもあるんじゃないかなと思ってる。キング主人公とかいう育成した人なら誰も文句言わないキャラ。毎週土曜日に、誰でも参加できる面白馬娘杯配信もやってるのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録、お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。